皆様こんにちは、山芋です。本日は仮面ライダーシティウォーズやっていきます。はい、新しいイベントがやってきましたね。前回も、私ギリッギリの覚醒でございます。どれだっけ、これか。まだ強化すらしてないんですけども、ちょっと強化して覚醒まで行きたいですね。はい、超ライダー対戦がね、終わりましたね。初めての第1回目の超ライダー対戦、私は317位でした。終わる前にね、私ちょっと動画を、本当に5分前ぐらいに撮ったのかな。どのライダーで、317位になったのかっていうのを撮影してますので、そちらの方先にご覧いただこうと思います。本当はもうちょっと走りたかったの。覚醒に追われてですね、あんまり走ってないというか、本当に1回ずつしか行ってない状況の、あれですよ。ライダーたちですよ。先に言っておきます。ではどうぞ。はい、もう現在1時、もうすぐ55分になるところですね。もうすぐ終わります。超ライダー対戦。で、超ライダー対戦が終わった後、どんな風に結果が報告されるのかがちょっと分かっていないので、私が今このような状態で撮影しております。全シリーズスコアと対戦とあるんですけども、超ライダー対戦ポイント、これ総合の順位に関係ある方ですよね。はい、こちらの方の上位7名。はい、ゴースト、ホーゼ、ゼクロス、ローグ、スカル、響き、ゼットオーというね、ほんとちょっと謎のメンバーになってしまったんですけども、ボーナスライダーのローグ、スカル、響きさんはここに入っております。で、極めたね。必殺技を極めたゴーストとホーゼ。必殺技っていうか BC の技ポイント上げたやつですね。の二人が入ってて、まあ、昭和ライダーあんまり誰も使ってなかったゼクロスさんとかゼットーさんが入ってるという私のラインナップでございました。はい。ゴーストがこんな感じですね。多分今もほとんど変わってないから、ちょっと BC のレベルをマックスまで上げてないのがちょっとね、弱い原因かもしれない。続きまして、フォーゼですね。こちらも BC をちょっと上げてなかったんですよね。ちょっと弱い状態でした。はい、ゼクロスも必殺技のね、7が1個あったんですけども、あとは5と6で行ってしまいましたね。こちらも、ゴーストのね、カードを覚醒した投稿のカードをつけてます。はい、ローグは、珍しく、この子は投稿のカードをつけずに行きましたね。本当だったらこのゴーストのなんか S のカードついてるのを、これをね、投稿に変えた方が良かった。で、スカル、こんな感じです。こちらも投稿の覚醒をつけていきましたね。響きさんはこんな感じです。響きさんも投稿つけた方が良かったかもしれない。ただもう、毎回の覚醒に追われてね、いけてない状態でした。Z をこちらですね。はい、投稿と、あと、疾風もね、つけて、エラー種の延長をかけていきましたね。で、319位。まあ、よくもなく悪くもなくで200以内は入れていない状態です。はい、ということで、私の超ライダー対戦の、いったメンツでございました。まだ昭和のライダーを使っている方が少ないのか、上に上がりやすかったですね。ジオンをビルド01は、ちょっと大変ですよね。めっちゃいい感じに決まったって思っても、順位、みたいな感じでしたしね。私のゴーストとホーゼは BC の技レベルめっちゃ上げたんで、やっぱり上位に食い込みましたね。新しいイベントのお話や、フェスのお話、まあ、スタートダッシュガーシャなどいろんなのがあるんですけども、こちらの方はしめじさんが先に動画を上げて喋ってますので、まあ、私は軽くですよね。とりあえずしめじさんと一緒で優勝は引かず、無償で行きます。イベント会社はチェイサーウォーズで、チェイサーが初めて出てきたっていうところですよね。これも清水さん言ってましたね。私多分30章まで初級ってか、イージーの方かな、やってるけども、まだね、石を残してる状態ですね。ハードとかはやってない状態です。で、私も石を500もらって、全部で1015個石があります。じゃあ、山山さんどうするの？イベント会社20連引くの？フェス20連引くの？アンケートフェスどうするの？みたいな感じなんですけども、ちょっと今回、イベガシャ10連引いて、アンケートフェス20連引こうかなと思ってます。なので、本日の動画は私のイベントガシャのみで、行こうかなと思ってます。ではではでは、おガシャのところに行ったらいっぱい出てきますね。私、メダル1200枚あるんだ。これも引く？悩むところだな。もうちょっと貯める？で、フェス、
わ、フェス気になる。私ね、あんまりちゃんと確認してないんですよ。もうどれが欲しいって言われてもちょっとわかんないんですよね。全部欲しい。では、イベント画像をチェックしていきます。提供割合からさっと見ていきますね。BC が 1% 必殺技が 2%。ちょっと BC の当たる確率が低くて今回必殺技が当たりやすい。このオーズのバイクのカード私持ってるんですよね。でもバイクイラストカードって使わないんですよね。シティバトルイベントがないから。ちょっとここにプラスしてほしいですよね。何か。思いません？私だけかな？はい。はい。いいっすね。これ持ってる。これかっこいいなぁ。かっこいいなぁ。いや、Aラッシュ特攻欲しいなぁ。でもそんなに今回ボスめっちゃ硬いっていう印象なかったんやけどなぁ。どうでした？たまたまかなぁ。まあそんな回数いってないんですよね。え、これって何？ロッドホームの必殺、BC で、あ、これあれか、覚醒できるやつか。そうかそうか、これは特攻じゃないのか。これが特攻か。あ、これもAラッシュ特攻があるのか。使いやすいんですよね、チェイサー。もう、カトーヌくんが喋ってるっていうだけでもう大興奮ですよね。もう、カトーヌくんイケメンすぎてやばくないですか？まあ、そのイケメンの話は置いといて10連だけ引きます。長々とお待たせいたしました。では、早速引いてまいります。はい。あれ、遅いぞ。どうした？どうした？あ、いけたいけたいけた。焦る焦る。当たってほしいです。お願いします。エーラーシュ特攻で楽をさして、行きたいです。お願いします。ドロップ特攻でいっぱい欲しいです。あ、これちょっと待って、バイクイラストパターンですか？バイクイラストパターン、うわ、光っちゃった。待って、バイクイラストは本当にいらないんで、持ってるんで。あ、ま、待って、リヴァイ来てる。ちょっと待って待って待って、来た。私来てる。行くよ。え、待って、 BC 待って、これ何、特攻ウィザード、ウィザード、やった！やった！でも待って、特攻、え？持ってるんだなぁ！使わないんだなぁ！ありがとうございます。いや、でも待って待って、なんか一つなんか光ったよ、そう。あら。ありがとうございます。あれ？ちょっと待ってよ。2枚抜き！ 2 枚抜きた！ 2 枚抜き！来ました、2枚抜き。やったぜ！やったぜ！特攻かな？関係ないな関係ないな、おかしいぞ。何かがおかしいぞ。今当たったやつどこにいる？もう探し出せないぐらいのどっかにいるってこと？このたくさんのラインナップのどっかにいるってこと？ウィザードってどこだ？これですね、フィナーレだですよね。0.006%。0.006% で、特攻とかが何パーセントって言ってた今。0.5 とかでしょ。すげえ確率当てたぞ、私。すごいぞ、これは。正直、ウィザードは、BC、あんまり持ってなかったんじゃないかな。てか、使ってなくて、あまり印象がないぞ。はい、ウィザード、お任せで押してみましょうかね。で、BC が今ゲットしたやつか。私もしかして、覚醒させてない、ウィザード。必殺技もなかった？ちょっと待ってね。でも何回か昔ライダー対戦連れてった記憶あるけどな。連れてってないのか。なんか欲しい、あ、覚醒させてないな。多分私これ1個覚醒持ってないんじゃない？これ覚醒できないよね。これは覚醒できる。BC2 枚持ちになるのか。ただ、レベル、7になる必殺技は持ってないのかな。なんか星5のカードはたくさんあるっぽいけどね。今、オーズこれお任せでつけたんですけど、ここにありますよね、必殺技。で、これ以外にも、多分このカードかな、星7までなるんですよね。だからオーズは星7になる必殺技が3枚と BC2 種ですね、今。これが、もう、レベルマックスまで上げてて、アビリティがね、バトル範囲が 7×7 とかそういう系なんですけど、使わないよね。リバイバルで、
シティバトルが来た時にっていう感じですよね。ではあのチェイサー招集しておきたいと思います。人間を守るのが仮面ライダーの使命だ。びっくりした、今パッと押しすぎちゃって今画面が全然出ないまま、あの加藤野くんの声が、加藤野くん本人だよね、違うのかな、来た、喋るかな、あれ喋らない、あれなんで、俺が、あ、はい、仮面ライダー、うん、そうだよ、仮面ライダーだよ、チェイサープロトドライブロイミュード、そうだよ、マシンチェイサー、うん、人間を守る、人間守って、かっこいい、人間を守るのが、うん、仮面ライダーの使命だ、素敵、イケボですね、裏ボードはやらないです、裏ボードって言わないかな、エンブレムはつけないですまだ。あ、必殺技3枚ともあったな。Pで行くんだったっけ。チェイサー使いやすいんですよね。楽しみ。俺は。うん。人間を守る。人間守って。行っていいよ。お、結構広範囲なんだね。ちょっと待って待って。待って、離れたい。待って。行くよ。やばい。かっこいい。行っていいよ。ちょっと待って。普通の攻撃行くよ。あ、鉄砲で撃ってる、ずっと全身全身全身で、えらし、これで最後だ、あもうこいつ激アツだな、このドライブのこの曲でチェイサーとかちょっともう来ますね、なんかグッと。また私星5 2枚抜きいたしました。全く特攻と関係ないカードでしたね、びっくりです。次はアンケートフェスもこのまま星5をいただきたいと思います。20連引くつもりなんで、1枚はいただきたいなと思っております。ご視聴ありがとうございました。高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。さよなら、バイバイ、またねー。